ダッシュで行こうぞ、武田でございます。刻んでいこうぜ、パンダでオセロしてみた。はい、ということで本日の動画なんですけれども、練習動画になっているんですが、こちらの動画ポンと出てると思うんですけど、見ていただいて、ちょっと怪我の状態っていうのを皆さんに話させてもらったんですけど、そこまで悪くなかった。今日もまた徐々に上げていきたいなっていう練習をしていきたくて、今日はね、200を2から3もやりたいな。そういったタイム気になんない？予想していい？いいよ。22秒。え？ボケようと思ったらまとめのタイムで行ってしまったと。26秒。26秒、うん、もうそのテンポで走ります。手が明けの26秒って言ったら、俺からしたら結構出力高い。大丈夫ですか？大丈夫なはず。7割6割ぐらいテンポだから全くスピード出ないと思うんで、そんなんで26秒なんて走りを4時間に届けられるかも。お、それはね、楽しみ。そんなに力感でみたいな。あー、なるほどね。でもそれでいけたら大丈夫そうかなっても思うけど、逆にさ、俺みたいにガチガチになんか力んで余計不安になるけどね。来週からスパイク履けるようになれば、その次の試合も多分花と間違えられてる。じゃあなんかさ、漫才でもするんか。鉄腕だと思う。なんでだろう、なんでだろう、なん競技会にも出れると思ってないし、スパイク履ければいいステップアップに今日なればいいかなと。はい、思ってます。で、今日の鉄腕のところなんですけど、今回もね、鉄腕西さん、はい、させていただいてます。前回の動画もさ、かっこいい、黒でかっこいいみたいな、うん、あれアディダスじゃないですか？アディダスじゃないっす、西です。はい、なんかね、西ね、最近ね、かっこよかったんだよ。いや、かっこいいし、これね、想像以上に質感がめっちゃくちゃいいんだよね。伝わんないの悔しいな。悔しいね。ここからの季節、ロンティーマジで助かるからさ、うん、そうだね。秋冬モデル、力入れてるっぽいんで、僕たちもいろいろ着ていきたいなと思ってるんで、練習動画の旅に上がります。お楽しみに。早速やっていこうかな。怪我には気をつけて。ありがとうございます。それではやっていきましょう。なんでだろう、なんでだろう、なんでだ、なんでだろう、陸上のスパイクが銀歯じゃないの、なんでだろう。ダッシュで行こうぜ。いいじゃん。そうだな、分かんないけど、いや本当に日体終わってから約今1週間ぐらい経つんだけど、うん、刺激入ってるんで日体、はい、ルーティン流れ的には今すげえ調子いいはずなんですよ。で、調子いいんですよ。出力を出せるか出せないかの問題で、体の具合的にはめちゃめちゃいいよね。めちゃくちゃいい。力入れてないあの感じでスーって進んでいくあの感じ、気持ちいいよ。見てて、ちょっと無理かなぐらいの方が次の競技会に向けて大きかったんですけど、今6-4ぐらい、6が無理で4がいける、うん、で7-3になったらいい。ちゃんと兆しが見えてきたというか。そうだね、ちょっとまだ様子見かな。今週はまだ様子見、うん、来週スパイク履けたらって感じ、うん、いいねいいね。よろしくお願いします。はい、行ってきます。すごい、なんで、何今の、何マジでクソイラつくんだけど。ダッシュで行こうぜ。今から203本行きます。シューズはネクストテンポです。タッチダウンです、うん、スーッとね、すごいね、このテンポの反発をうまく生かして走ってる感じ、わかりますかね。すごい素晴らしい。やべ、ブレた、ごめんなさい、ブレた。26、7。おお、なんで26秒5？全然出してる感じないんだよね。いや、そうなんだよ。6秒5なの今ので。え、俺の全力と変わらない？2秒違うよ。いや、まあまあ、ちょっと今喜んだ。30秒で走ってる人みたい。すごいいいことだよね。走ってるのが遅く見えるのってさ、すごいいいことじゃない？間を持って走るって大事か。多分それが遅く見える人、アクセントが取れてる走りなんだと思う。長距離選手ってもともと出力出せないから、やっぱりわあ、そんなに慎重になるぐらいのところで短距離選手って戦わなきゃいけないんだなってこう思いつつも、ちょっとわからないところもやっぱたくさんあって、今全力で日体ぐらいの出力で今の状態でさ出したらどうなるの？完全に肉離れする可能性が高い。まあ俺はすげえ軽いやつだと思うから大丈夫なんだけど、肉離れだと結構大きめな怪我した人やっぱかばう走りをしてしまうんですよ。そうするとそれ自分で気づいてなくてやっちゃうの、はいはい、それってすげえずるんの。これは長距離選手もしっかりだと思うんだけど、そういう意味でも痛くない範囲でかばわないとこでやる。なるほどね。やれる練習をするっていうのが超大事っていうのを今思い出した。俺は大学2年生の時に周りが結果出して怪我しても走んなきゃいけないみたいな、
余裕ゲートあるじゃん。その中で無理して走って、うん、どんどんずれてって11秒3ぐらいまで落ちた。なるほどね、うん、そのバランスは確かに難しい、はいはい、走んなきゃいけない時もあるかもしれないけど、本当そうなのっていうのをちゃんと相談するべきからだと、うんうん、それを思い出した。思い出したね、今ね。ダッシュで行こうぜ。2本目、ブレずにどこまでうまく取れるか選手権、一人でやってます。被写体をこう真ん中にね、ぶれないようにするの難しい。いいね、言うよ、うまく撮れてる。いや、周平の走りもいい。よし、ぶれなかった。そして周平の走りがいい、すごくいい。2本目の方が早いでしょ。ああ、同じぐらいか。あ、きつい。肺に刺激が入る系は久しぶり。そうだね。何？あとショートで終わりにしてた。ああ、まあそれでいいと思うよ。確かめて分かればいいと思うよ。こういう感じで周平みたいにもう分かったからいいやっていう学生ね、なかなかできないからね。できないし、うん、あんまやんない方がいいと思う。分かってればね。そうだね、うん、なんか僕は分かってるんで、周平さんみたいに自分のペースでしっかり積み上げていきたいですっていう人は、この動画の URL をコピーして顧問の先生に送りつけて。僕はサボってるわけじゃないんですよ。ちゃんと考えがあって一本いかないんですよって。これ見せるって。そうそう、顧問の先生見てます。見てる、今見てる。そうですね、先生がどういうメニューをみんなやってるか分かんないけど、うんうん、思った以上に走れます。学生は思った以上に走れます、うん、そうだね、うん、で走った方がいい。あ、間違いないね。俺は高校生、それでちょっと後悔してるんで今。吉木さんともちょっと軽い話だったんだけど、はい、周平って前の走んなかったの？走ってないです。これ逃げてたんだよ、正直。まだね、先生は、で、うん、俺も割と100で結果残ってたから、ちょっとでも走りたいって言うと、痛いんだけど本当に、うん、本当に痛いってのもあるんだけど、ちょっとでも痛いって言うと、うん、私は休める。そうも熱いから、うん、リレーとかも俺走んなくても平気で優勝するからさ、そういうところに甘えてきてて俺後悔してる。言える、走った方がいい、走った方がいい。後悔しないぐらい、うん、気が狂うまで走った方がいい、うん、あれワーホルム。ワーホルム。勉強と程よい恋愛ができるぐらい走ってください。ダッシュで行こうぜ。40のショートダッシュですね。まあまあ出力高めに行くんじゃない。うん、いった。誰だこのシューズくれたの。おい。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に、さようなら。 あこっちだ。